序章、偶然の出会い。遥か太古よりありし地、フォドラ。天上より女神の見守ると言われるその大地は、三つの勢力によって統治されていた。千年以上の歴史を持ち、フォドラの南半分を支配するアドラステア帝国。その帝国の北側、寒冷な大地を王と騎士たちが治めるファーガス神聖王国。そして大陸の東側で、王をいただかず有力貴族による共同体をなすレスター諸侯同盟領。かつては戦乱の嵐が吹き荒れた大地も、今は三勢力の均衡により平穏が保たれていた。三勢力の中心にはフォドラであまねく信仰されるセイロス聖教会の総本山ガルグマク大修道院があり、フォドラの平穏の維持に一役買っていたのである。ガルグマク大修道院のほど近く、帝国領北部にある小さな村ルミール。その西方に広がる森の中に一人の傭兵の姿があった。その名はメオ。覚ますんだ。君は何度呼べば起きるんだい？何？誰かに呼ばれた気がしたけど、まだ暗いわね。呼んだよ。もう何度も呼んだ。うわっ！突然話しかけるのはやめてって言ったわよね。そう言われてもね。君、僕の突然の導きがなかったら何度死んでいたと思う？合計で22回だ。修練と称して崖から飛び降りたのが3回。魔物の群れに一人で突っ込んだのが5回。今日だって僕の導きに従わず道を間違えたせいで、こうして森の中で寝る羽目に。おっと、虫かい？それとも痛いところをついてしまったかな？まあ、誰にでも失敗はあるという。君はその回数が人並みではないだけ。話がそれたが、そろそろ君を起こした理由を説明していいかな？と言っても、説明するまでもなく、もうそこに現れてしまったが。おい、クロード、闇雲に進むのはよせ。方角を見失って道に迷うだけだぞ。心配すんなって。公女様の話じゃこっちに村があるんだろ。こんな山あいの村の正確な場所を知っているはずもないでしょ。しかも真夜中の移動で自分たちのいる位置さえ怪しいわ。じゃあ、あとは俺の勘頼みってことだな。任せてくれ。勘には自信が。待て、二人とも。人がいる。賊の仲間か。やけに色とりどりで賑やかな客だね。しかも君、賊に間違えられているよ。ちょっと待って。賊って何の話？私はただの傭兵よ。ほっほう、傭兵ね。傭兵が一人こんな森の中で何を？賊よりも不審じゃないかしら。おい、今は問答をしている場合じゃない。追っ手の足音が近いぞ。だから待ってって。追っ手？一体何者なの？護衛の依頼なら受けるわよ。一人だけど傭兵だしね。
それなら悪いが手を貸してくれないか。怖い盗賊団に追いかけられていてな。報酬については心配しないで。ここを切り抜けられたらだけど。いたぞ、あいつらだ。絶対に逃がすんじゃねえ。なんだ、あいつらに稼いか。まとめてやっちまえ。よっ、守りの固い敵相手にはそれなりの戦い方があるのよ。まあこんなものよね。やりすぎるなよ、エーデルガルト。少し休んでて。よっ。さて、俺の出番のようだな。待ちわびたぞ。単純な力比べならば誰にも負ける気がしないな。相手がかわいそうになるわね、リミタリ。よっ。心は痛む。俺も死ねないのでな。何者だろう。どうやら彼らは皆勲章を持っているみたいだね。ガキ相手に何やってやがる。慎重かつ大胆に待ち構えろ。なら次は俺の番ってとこかね。いいぜ、任せとけ。俺は戦術はともかく戦闘は得意じゃないんだがな。クロード、あなた怪我してるじゃない。傷を癒したらどうかしら。さすがのサイネ、クロード。おっと、運よく矢が当たったみたいだ。少し休んでて。中央の街道は賊が固めているようだ。森の砦を抑えながら進むのが得策だろう。相手を見て得意な奴が前に出た方が良さそうだな。みんな頼んだぜ。この手を試してみるか。よし、予定通り行くわよ。私の力では手はずと再いいぜ、任せとけ。よし、制圧完了だな。見ていなさい。守りが甘いな。少し休んでて。この分なら次も苦戦はしないだろう。ここは有効に活用させてもらう。この手を試してみるか。よっ。これで一通り制圧できたな。くそ、こうなったら策もくそもねえ。全員でぶちのめしちまえ。
おいおい、どれだけ人数がいるんだよ。こりゃもう盗賊団じゃなくて軍だな。この手を試してみるか。よし、やって。では手はず通りに動こう。予定通り行くわよ。私の力。では手はず通りに動こう。さほっやえい。セイロス騎士団、ただいま参った。生徒を脅かす盗賊ども、覚悟せふ。ここで騎士団が来てくれるとはな。この戦い、勝ちが見えてきたようだ。セイロス騎士団だと。せめて一人はやっておかねえとまずい。敵が破れかぶれで突撃してきたぞ。みんな気をつけろ。とりあえず任務成功かしら。まだまだ、この程度じゃ満足できないわ。王女に王子に名手の着手。ええ、本当に助かったわ。改めて名乗らせてもらう。私はアドラスティア帝国の皇女、エーデルガルト・フォン・フレスベルグよ。アーガス神聖王国の王子、ディミトリ・アレクサンドル・ブレーダットだ。それで俺がクロード・フォン・リーガン、レスター諸侯同盟領の名手の孫さ。一時はどうなることかと思ったが、お前のおかげで盗賊を返り討ちにできた。ああ、お前みたいなやつと逃げる途中で会えたのは行幸というほかないね。大した相手じゃなかったからね。私はもっと上を目指してるのよ。もっと上か。でかい野望を秘めたやつの目は違うな。実に三者三様だね。なぜこんな三人が賊に追われていたのかは気にかかるが、君には目的があったはずだろ。速やかに報酬を受け取り退去すべきだ。彼らついてこいと言い出しかねないぞ。あ、そうだったわ。三人ともちょっといい？実は私、この辺りにあるルミールって村に行きたくて道に迷ってたの。ジェラルト傭兵団がいるって噂を聞いてね。凄腕の人たちよ。ルミール村ね。えもしかして俺たちが目指してた村のことじゃないか。どうだエーデルガルト、残念ながら傭兵団の噂は知らないが。そうね、確かにそんな名前だった気がするわ。あくまで噂なの。なかなか居場所を明かさない傭兵団でね。村の場所は夜が明けないとつかめないわね。野営地に戻ればもっと正確な位置も。おーい、酋長たち、それに恩人の傭兵殿。
この辺りの後始末は済んだことだし、そろそろ八重地に戻るぞ。それと貴殿もぜひ一緒に来てもらいたい。私も？そりゃいい。八重地で明るくなるのを待ってから村に向かうってのでどうだ。この場じゃ報酬を払おうにもろくに持ち合わせがないしな。村に尋ね人がいるという話だったが、確かジェラルト傭兵団だったか。今は村に滞在しているとしても、いつ次の仕事に立ってしまうかわからない。一度野営地で周囲の地理を確認した方がかえって早くたどり着けるんじゃないか。どうかしら。ひとまずは一緒に来ない？私としてはあなたと話す機会が増える方が嬉しいけれど、無理強いはしないわ。残念ながらその選択肢はなさそうだよ。権力には従っておいた方がいい。分かったわ。少しの間だけどお邪魔するわね。よかった。野営地に着いたら少しだけ時間をもらえる？大した話ではないけれど、あなたに伝えておきたいこともあって。うん、では皆で行くとするか。そういえばさっきキデンらはジェラルトと口にしていなかったか？ええ、知る人ぞ知る凄腕の傭兵団、その団長よ。あなたも知ってるの？凄腕の団長、怪しい。実に怪しい。すごく心当たりがあるのだ。私も会いに行きたいのだが、まずは騎士としての任を全うしなければならん。そう、真っ当なセイロス騎士として課せられた任を全うして。ん？伝わらなかったか？今のは真っ当と真っ当だな。さすがはアロイスさんだ。さて、さっさと出発しようぜ。そういえば、おーい、実はだな、どうだろうか。はてさて。なあなあ。実は。
ありがとな。行くぞ。君か。私忙しいので。どうも。お願いします。お呼びでしょうか。
君か。何？いざ参る。こんにちは。礼を言います。何の用ですか？なんだって？まったく。構いませんか？いえ。参ったな。いやいや、お前か。感謝する。いや、いや、そうか。こんにちは。こんにちは。そうね。実はね、お前か。そうね。おお。あなたね。
やあ。そうね。そっか。つまりだな。わかったわ。感謝するわ。いかがかしら。話は変わるけれど、全く物怖じしないのね、あなたは。これでも私は帝国の皇位継承者なのよ。まあ自分の思い通りに人生が進まないという意味ではあなたの方が自由なのかも。彼は私の従者よ。貴族でありながら領地を持たないベストラ家のことは知っている？信頼に足る人だし、私への忠義も厚いから、きっとあなたには感謝しているでしょうね。彼女は
ドロテア・アール・ノルト、帝国の誇る歌劇団の若き歌姫だったはずだけれど、何の理由があってか急に士官学校へ。でも不思議な魅力を備えた人よね。フェルディナントとは話した？説明するより実物を見た方が分かりやすい人だから。名家を継ぐという自負が彼を優秀たらしめると同時に面倒くさくもしているのよね。一人寮の部屋に引きこもって参加していない子がいるの。ベルナデッタというのだけれど、あなたももし会うことがあれば驚かないで。大声とともに走り出すなんてことが日常なの。カスパルは大貴族の次男坊よ。継承権がないから身一つで頑張ろうとしているみたい。その方向は部一辺倒のようだから、傭兵のあなたとは気が合うんじゃないかしら。ペトラは帝国の出身ではないの。その西方の海に浮かぶブリギット諸島の王の孫娘よ。とても勤勉で腕も立ち、好奇心も旺盛で。よかったらあなたの話も聞かせてあげて。あなたの知り合いにはいない？とても頭がいいのにそれを役立てようとは思わない人って。リンハルトはまさにそれよ。強いることはできないけれど期待してしまうわね。少し良いですか？ありがとな。なるほど。そういえば、どうだ？おっと、俺か？俺としちゃお前の方が気になるぞ。お前に目的がなければガルグマクに来ないかと喜び勇んで誘うんだがな。あいつに会ったか？最初は小うるさい真面目そうなやつだと思ってたんだがな。片っ端から女の子に声をかけて回って、どうやら認識を改めなきゃならないようだ。ヒルダは公爵の一人娘でね、花よ鳥よと甘やかされて育ったみたいだな。この活動でもその怠惰っぷりを遺憾なく発揮して他の連中を働かせてたよ。気のいいやつだよな。すぐに人の筋肉についていろいろ言ってくるのは困るが、けど商人だった両親を事故で亡くしていろいろ大変なんだそうだ。あいつを子供扱いしない方がいいぞ。さっきついやったら激怒されちまった。だが今年の生徒の中じゃ最年少なんじゃないのか。困った貴族のお嬢様だよ。
イグナーツは外が好きみたいだな。野外での活動を一番楽しんだのはきっとあいつだ。昭華の次男で騎士になるとか言ってたが、親の意向かね。向いてるようには。マリアンヌか。実はエドマンド辺境伯の娘ってくらいしか知らないんだ。ここでも全然他の生徒と交流しないし、どういうやつなのか気になっちまうよな。レオニーは傭兵になりたいって言ってたな。きっとお前の話にも興味津々だろう。サバサバしてるとこも合いそうだし。ああ、お前も節約が趣味だったりしないよな。ありがとう。そういえば、ありがとう。ところで、どうだろう。興味を持ってもらえたのは嬉しいんだが、改めて聞かれると何を話したものか。次の機会までに何か話題を。ああ、いや、お前はこの後九段の村に向かうのだったか。ダスカー地方のことは知っているか。デルーはそこの生まれでな。寡黙だが優しい、俺の自慢の従者だ。まあ実際に話してみればすぐにわかるさ。フェリックスはフラルダリウス校の嫡子だ。口が悪いが根は善人だよ。俺が保証する。あいつは昔から腕の立つものが好きだから、きっとお前のことも気に入るはずだ。俺も彼女とは入学して初めて知り合った。物腰の柔らかいしっかりした女性だ。帝国王国と各地を転々としてきたらしい。だからかな、アームを落ち着いているのは。王国南部にガスパールという城がある。彼はそこの城主であるロナート卿の養子だ。あの実直な性格は信頼に値すると思う。俺も友人として親睦を深めたいものだ。ルーベン・クラッセ一の努力家といえばアネットだな。彼女は本当に優秀なんだ。あのひたむきさを俺も見習っていきたい。まあ空回らない程度にではあるが。ゴーティエ辺境伯の嫡子であるシルバンは、その見ての通り女癖が悪くてな。あんな態度だが頭の回転は誰より速い。幼馴染の俺が言うのだから確かだぞ。イングリッドはガラテア博の息女なんだが、下手な騎士よりもはるかに腕が立つんだ。あの真面目さや勤勉さは子供の頃からで、シルバンなどはよく小言を言われていた。
実はだな。実はだな。すまぬ、この通りだ。貴殿はルミール村に逗留しているというジェラルト傭兵団に会いに行くと聞いた。だがそこを曲げてどうかガルグマク大修道院に来てもらえぬか。そう言われても。貴殿の多大なる働きに対してこの野営地で用意できる報酬はわずか。だが大修道院に戻れば相応の礼ができる。礼をさせてもらわないと我らも困る。実はあまり大きな声では言えんのだが、こたびの件は結構な不祥事なのだ。士官学校の生徒、しかも各国の重要人物である酋長が教団の失態により孤立し、盗賊と刃を交える羽目になったなど、公になれば大問題となる。故に貴殿に十分な礼を支払った上で決して口外しないという誓約書を。それはもう礼というより口止め料ね。おお、という同僚もいてな。私も立場上このまま貴殿を解き放つことができんのだ。ここは一つ諸事情に鑑みてガルグマクに行くことを承知してはくれまいか。脅迫だね。善人のように見えてなかなかにしたたかな男じゃないか彼。どうする、君の目的からは随分と遠回りになってしまいそうだが。納得はできないけど諦めるしかないか。とりあえずガルグマクには行くから、なるべく早く終わらせてくれる？おお、すまん、まことにすまんが感謝する。あまりの申し訳なさに胃が痛くなってきそうだ。胃がいいかもしれぬが。さっきも思ったけどアロイスさんのそれ。待つんだ、それは口にしてはいけない。触れてはいけないことがあると僕も知っているんだよ。ん？それとはどれのことだ？そのいかめしい鎧着こなしてるのがすごいと思ったのよ。なるほど、この鎧か。良き目の付けどころだな。この鎧には語り出すと長くなる深くも重い思い出があってだな。聞いたわ、ガルグマクに連行されるそうね。同情するけれど私としてはあなたを勧誘する機会が増えて嬉しくもある。おいおい、連行って言い方はないだろう。ま、道中気楽にやろうぜ。野営地に誘ったのが俺たちである以上こんなことを聞くのもはばかられるが、本当にいいのか。大事な目的があったのだろう。騎士団の要請を断りがたいのも理解できるが、選ぶ権利がないわけではないんだぞ。愛に等しいわよ。騎士団に逆らってもろくなことにはならないでしょ。そうだな、こちらの事情に巻き込んでしまってすまない。さてと、おしゃべりは終わりにしてくれ。大修道院へ向け出発するぞ。元はといえば俺が強く誘ったせいだな。お前の邪魔をしちまうことになるとは。悪かった、この借りは何かの形で返させてもらうぜ。期待しないで貸しておくわ。
期待してくれないのか。こう見えて俺には義理がたいところが。おーい、何をしている。置いていくぞ。しかし公女、王子、名手の嫡子、とんでもない相手と出会ったものだね。みな実に興味深い若者たちだ。君は彼らをどう見る？こっちをたびたび気遣ってくれるし、民思いの優しい王になるんじゃない？いい意味で貴族っぽくないわね。気さくだし、仕事をするにも楽そう。ずいぶん私のことを評価してくれるわよね。気高そうな割に傭兵風情と見下さないし。これはまた楽観的な見方だね。相変わらず君は楽しいな。さて、そろそろ行こうか。皆が待ちくたびれているようだよ。